皆さんこんにちは。せいたま TV のせいまです。今日は俺のパーティーを一つ紹介していきたいと思います。まずリーダーがオロチ、スドメモの装備紹介っていうやつですかね。ただ弱いんですけどこんな感じです。名前敷島です。進撃の巨人のね、ちょっとあれっぽかったんでつけました。次、武士にゃ。こんなもん装備では適当です。これもう皆さんフレンドになってくれるって方はちょっと強い装備作りたいんでよろしくお願いします。次、生地にゃ。これ青白き布根付けで極白駒募集できるよって方がいたらぜひぜひフレンドになってくれると嬉しいです。最後、ドラゲのニャン吉ですね。これはちょっと聖騎士の盾をつけて攻撃力黒鬼のボスコンでってな感じですね。で、一つ決戦のやるやっぱやめときます。すいません。じゃあまずトロフィーの紹介。これめんどくさいっすね、やっぱり。というわけなんでフレンドになりたい方は前回の動画にコメントください。以上、せいたま TV のせいまでした。バイバイ。